いや本当になんかこんな私をもうずっとだけど押してくれてありがとうございました。そうこういう話をすると私は泣いちゃいそうなのでちょっと我慢したいけど、9年間頑張ってよかったですよ本当に。これだけはやるけど仕事を頑張ったことに嘘はないので、めちゃくちゃ仕事頑張ってたからね。はい、仕事は仕事、でしたからそう仕事は仕事でしたから分けてましたそうだよ。え、頑張ってたくない？なんかさ、それでさすごい影響があったならさ分かるけどさ、別になんか飲み歩いてもないですし飲み歩いてもないですし、健全に仕事してました。強く生きたいから決断した。いやもうアイドルはね、そう AKB でもやりたかったの。これはもうそう AKB でもやりたかったの。いやもちろんさ地下アイドルでもいいよみたいな人ももちろんいると思うけど、私はね AKB で終わりたかったんです。なんでかって素敵なグループだから。かっこいいじゃん、この子 AKB だったんだ。でもってなるので、だから AKB だったんだね。別に有名じゃなかったけどAKB だったんだで終わってくれればさ、最悪なら本当にインスタの DM でさ、約9年半お疲れ様でした、最後にそんな顔いいからパンツの色教えて、だっていい加減にしろよマジで、本当にいい加減にして本当にいい加減にしてほしいわ、最後の最後までいい加減にして。みんななんか言うことはないかも、なんか最後に聞きたいこととか、ちゃんと生きててください。もう今しか聞けないこととか大丈夫？もう聞かなくて平気？みんな大丈夫？もう今しか聞けないよ。今すぐ押し倒したい。ごめんなさい。断ります。すいません。ペットを飼う予定ありますか？一人暮らしの時は。予定はないですけど、まあ、もし誰かと住むってなった時はちょっとペット一緒に飼ってみたりしたい。ニヤニヤですニヤニヤしてみたいですけど、一人暮らしでは絶対飼わないです。もう家出たくなくなるんで。彼女できたら言うね。うん、報告して。みんなが恋人できたら教えて、まず教えて。ファンの恋愛事情とかめっちゃ気になるよ。みんなの恋愛事情めっちゃ気になる。年上と年下と同い年どれがいいですか？それはなんか好きになった人なんであんまり気にしないかもしれない。でも意外と年下いいんちゃうかって思ってきた今さ。マイセカンドアオハルってドラマやってるじゃん、あれだけ唯一見てるんだけど、あのね年下の感じでたまんないよ。年下かわいいってなる。あー顔がいいからってのがある。結論言うのイケメン好きってことですか？面食いなんじゃない？でも私は面食いだと思うよ。年上は何歳上まで？あんまり考えたことないけど、その何歳上までが恋愛対象になったことがあるか分かんないからな。話が噛み合えば大丈夫基本。あとそういうちゃんとスキンシップが芽生えれれば大丈夫。体の相性ね、ちょっとよく分かんないけど、そういうことは
分かんないけど、逆にさ、みんなそこは大事だと思うんですか？あ、逆に聞いとこう。大事ですか？そこはやっぱり。あのさ、これ一個質問していい？なんかこれすごい周りでも分かれるんだけどさ、その行為をしてから付き合うのか、付き合ってからするのか、どっちだと思う？付き合ってからしてから、どっちでも、どっちも。みんなの経験が語ってます、このコメント欄。恋ってあれだよ、手つなぐってことだよ。付き合う前から手をつなぐか、付き合ってから手をつなぐかだよ。コメント欄早っ。何の話ですか？しかないじゃん、終われない、こんなの面白すぎて面白すぎて終われないんだけど。ちょっとユーナの入れたいって意味がわからなくない？どういうこと？意味がわからないんですけど、情緒おかしいよね。終われない終われない、無理かも、この面白いのないの。本当に無理、本当に無理なんだけど。面白いね、本当に面白い、みんなが。みんな最近さみんな最近いつしたのキモいさっき、すごい今してる？おー、なるほどね。最近恥ずかしくなっちゃう。最近いつしたのでしょう？だから充電器だよ、充電器いつ挿したのってことだよ、携帯の。だから充電器挿したのいつって話。もっと質問して。ニヤニヤしちゃった。エッチな質問って何私ね、下ネタ好きなの本当に。でも発言、なんか発言はできないの、その下ネタの単語とか気になるだけで、なんか言えはしないので、そのむっつりみたいな感じ。これ隠してる方がちょっと嫌じゃない？私はオープンにするけど。いや、周りの下ネタとかって結構面白いんだよ。面白いんだけど、私はその、例えばなんかそう、言えないの、単語。下ネタの単語は言えないけど、こういう話は気になる。そう。なんか、被害に聞こえる単語があんまり言えない。コメント早っ。卒業してるよね、卒業してるよね、私。もうみんなも好きってことか。私一般人だよね、大丈夫だよね、一般人だから大丈夫だよね、別に。あ、はいはいはい。なんか人数どれくらいですか？人数だよ。私は数えきれないです。私は数えきれない。はい。だって握手した人数ですもん。数えてないですよ。握手した来た人数は数えられないですよ。すいませんね。相手の経験人数とか気にするタイプの、だから、経験人数って何のですか？
いや私はこれ単純にみんなの恋愛話が聞きたいだけだからね。まあこれは別に気にしないんじゃないですか。気にしないけど最近ね、なんか友達とかでも、これはもう男性女性どっちもだけど、3桁言ってる子とかいるの。どういうことって。 3桁だよ。ごめん急に普通に戻すけど、え、3桁だよ。同い年とか年下くらいで3桁っておかしくね。4桁、そう、回数じゃないですよ、人数でしょ。だから人数だよ。私いやいや、何百人ですと初めて、もう数える人もいるんじゃない。数十人とかだったら覚えてられるじゃん。あ、みんなの初はいつですか。初体験もう1時だよ。もうおかしいってマジで。まだですなんか友達とか小6って言ってたよ。小6だってさ、ランドセル背負ってるのにさ、すごくない？やばいよね、私小、びっくりしちゃった。小 6？ って言って。ねえ、ランドセル背負ってる時なんて何にも知らなかったよと思って。小6ってやばくない？マセすぎだよね。小6同士って言ってた。何があってそうなるんだろう。すごい会話してる。まあこれリアルな話ですね。ふいばなっていうか下ネタ系が好きなんだね。もういっか、終わろうかこんな感じで終われないけど、お風呂出てラジオ配信でもしようかな。起きてる、みんな寝てるか。まあでもきっとみんな見たいよね、みたいって配信待ってくれてるだろうから、とりあえずお風呂入ってきていい。これは特典映像です。閉めたよね。うん、閉めた。私は芸能界を引退しますけど、みんなのことは忘れません。大好きです。仕事頑張って活躍しますってことですなんでもうちょっと一旦汗の匂いがするんです自分から。なんでお風呂に入ってきます。ではありがとうございました。